こんにちは。今日のハイプは、はい、オーリー、まあ、基礎的にオーリーなんですけど、はい、今までバックサイドフリップとか、はい、やってましたね。フリップとか、はい、いろいろなトリックやってきた中で、はい、やっぱ基礎になるのは、はい、オーリーだと思うんで、そうですね。そのオーリーをまずやってみたいと思います。はい、お願いします。まずスタンスから教えてください。スタンスから、はい、スタンスは、はい、僕の場合はつま先が、はい、ちょうど重なるぐらいのところ。そうですね。で後ろ足は、はい、ここの部分かな。そうですね。つま先なんていうんですか、母子球みたいなところですね。母子球みたいな、親指の下の、はい、がちょうどこの板のここのセンターラインだったとして、はい、中心線でビューとで、ここら辺、ここら辺、はい、まあ、人それぞれあるんで、前足が前でですよね、バットから、はい、はい、まあ、そこはもうだんだんやりやすいところで。なるほど。で弾き方、はいはいはい、弾き方はもうまずここをポップさせて、ポップですね、ポップさせて、はい、こっちの足が自然と寝るようになる。そうですね。寝て平行になって、はい、4連着地、すり上げが難しいですよね。すり上げが難しい、タイミングと。最初は飛ぶことになれることですね。これでももう飛んでますもんね。通りみたいなもんなんで、はい、すり足ところも後々、はい、どんどん研究していく。なるほど、はい、練習方法、練習方法、はい、怖いと思って、はい、まあ、手すりじゃないですけどここでなんか物掴んでってことですよね。物掴んで、はい、弾く。なるほど、なるほど。重心が大事なの。重心大事ですね。常に重心はこの真下。そうですね。弾いてる間も空中にいる間も、はい、全部ここなんです。なるほど。軸は絶対ずれないと、ね、これがずれちゃったりすると後ろ重心だと、はい、なるほど。飛んじゃう、はい、確かに。そうですね。だから絶対重心ぶらさない、はい、これそれがある程度できるようになったら、はい、次モノコやってみましょう。私物とかある例えば、うん、iPhone とか、iPhone とかでもいいですよね。iPhone とかでもいい。うん。最初缶とかやりましたね。缶とかが、うん。そこからだんだんとでっかくしていって、うん、まあ、組コーン、はいはい、ダブルコーン、はいはいはい、で上げていって、はいはい、最後にやっぱ理想は、うん、縦コーン、縦コーンとかいけたらいいですね。この高さ飛ぶにあたって、はい、やっぱ後ろ足が当たってくる、うん、後ろの方が当たってくるなってくると、はい、今度はするっていう。うん、前足の、前足を、うん、なんて説明したらいいかな。ここで寝る、寝かせて、はい、ここですり上げる、うん、持ち上げますね。そこですり上げてキックに当たるっすね。グッて前に、はい、すり上げて横になってる足を戻すと、戻すと平行になる、まあ、うん、刺す、その要領で後ろ足、後ろが上がってモノコ入れる、うん、うん、それをすり上げて、はい、平行にする。はいはいはい。まあ、これは本当に練習しかない。数やるしかないです。何か言おうとしたの。自分のオーリーを取ってもらう。はい、ああ、よくやった。友達とかに取ってもらったりとか。本当はそれはね、大事です、ね。取ってもらって、それを自分のオーリーを見る。うん、上手い人のオーリーを見る。うん、ってやると、自分のここがダメなんだな、うん、ここ直したらいいんだ、うん、ってのが出る。そうね。うん、本当根気よく、はい、やっていただいて、そうですね、数やんなきゃ、数やんなきゃ、オーリーやんなきゃ、ヒュー
オーリーって本当に一番最初にやる技、うん、初歩的な技だけど一番難しい技だと思うんですね、うん、フリップやりたいって言っても自分の考えだとフリップって結局オーリーの延長、オーリーが綺麗にできてからやった方が他のトリックの効率いい、うん、オーリーからみっちり丁寧にやってて、はい、そのとこですか、そんなとこですね、エンジョイエンジョイでスケートボーディングで